どうもいきなりなね、こっちがサプライズを受けたような感じで、びっくりよこれ、甲子園で言う、たまげたこら、ね、けどね、みんな楽しいお酒を飲めるように、美味しい食べ物を食べれるように頑張って一曲いきたいと思います。皆さん大丈夫ですか？まあ、俺が一番大丈夫じゃないかもしれんけど、リラックスリラックス頑張っていきたいと思います。それではアンコール行ってみたら、まだ10分やるよね、行きます？まいちゃん行きます？待ちますよ、みんな待ってくれるきね、あの言うといて、ま、ちょかんちょしまいやきね、行きますか、俺が行き、行きましょう。
ちゃ盛り上がってましたね。ありがとうございます。もう特にアンコールになると皆さんね、はい、踊りが激しくて激しくて、そうなんですよね。握手を勝手に求めてます。はい、ちょっと今心配やったのが、ここの階段で飛んでた人がね、落ちたらめっちゃ面白い。あ、皆さん、すいません、いいですか、皆さん、アルコールにしか聞こえないです。いいですね、本当にアルコールにしか聞こえないです、本当にね。アルコール持ってくると、さあ皆さん、まだまだ踊り足りないでしょ。この後ね、8時からみんなで芝手踊りを一緒に踊りたいと思いますんで、その時皆さん大いに盛り上がってください。よろしくお願いいたします。はい、あの踊りカムバックです。芝手踊り8時からです。はい、よろしくお願いします。大人気になっちゃいました。はい、はい、それではトゥーズブルースの皆さんにもう一度大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございました。すごいですね、なんかお客で一番握手を求められてるかもしれない、はい、っていうか、一番マロさんがみんなめっちゃ酒もろてますやん素晴らしい。それでは、ね、この後8時から芝田踊り大いに盛り上がっていきましょう、はい、ありがとうございました。皆さんご参加ください。